どうも、皆さん、こんにちは。チャックパスです。本日はですね、楽天カードのプライオリティパス2025年1月1日からですね、年間5回っていうね、制約が入るということで、まあ本当にね、話題になったわけなんですけども、今回の動画ではですね、プライオリティパス、本会員、またね、家族カード、また、同伴者料金、ここら辺をですね、まとめてね、解説やっていきたいななんていうふうに思いますので、ぜひこちらね、参考にしていただければなと思います。またね、視聴者の方にね、教えていただいたクレジットカードがですね、一つございますので、そちらのね、紹介もね、ちょっとやっていきたいななんていうふうに思いますので、気になる方、ぜひ最後までご覧いただければなと思います。それでは内容に入っていきたいなと思うんですけども、前回もね、こちらやりましたんで、軽くね、触れさせていただきます。楽天プレミアムカード、年間1万1000円で、プライオリティパス無制限でね、今現時点で利用することができているわけなんですけども、それと同じようにね、利用できるのは、このセゾンゴールドアメックスカードの年会費ね、優遇キャンペーンを利用できている方ですね。公式サイトにもね、こういった形になっておりまして、こういうね、セゾンゴールドアメリカンエクスプレスカード年会費優遇型っていうのがあるんですよね。まあ私もね、こちら利用させていただいているわけなんですけども、年1回使うとね、この1万1000の年会費が無料になるっていうね、キャンペーンがありまして、今現時点ではですね、これね、インビ配ってるかどうかね、ちょっとわかんないんですよね。ちょっと前はですね、セゾンのね、一般の提携カードとか使ってるとね、結構簡単にインビテーションもらえたりして、ツイッター等々でもね、まだ話題になってたりするんですけども、今ね、全然聞かないんで、今もしかしたらこのね、年会費優遇のインビっていうのはね、配ってないかもしれないんですよね。そのね、優待キャンペーンを利用できている方は、まあ今後はですね、このね、セゾンゴールドアメックスカードね、まあ一番いいんじゃないかな、なんていうふうに思います。プライオリティパスね、年間1万1000でね、利用することができて、年会費に関しては先ほど言った通りね、年間1回使えば翌年1万1000はね無料で利用することができるって言った形になります。で1万1000でねプライオリティパス無制限でね利用することができて、またねこのセゾンのねプライオリティパスのいいところはですね、これですよね。1名の同伴料金2200円、これはね非常に安いっていう風になりますんで、これもね結構メリットですよね。で今回ねこれずらっと見ていただいて、アメックスプラチナとかね入ってないと思うんですけども、まあ、今回ね紹介させていただいているカードはですね、基本的にアメックスのカードっていうのはプライオリティパスねついているカード多いんですけども、レストラン特典がね利用することができないっていう風になりますんで、まあ、関空のボテジューとかね、成田空港に新しくできたボテジューとかもね、そういったレストラン系のね特典利用することができませんので、まあ、今回のね内容には入れてないっていう風になりますんで、この点をね覚えておいてください。で次ですね、セゾンプラチナ、セゾンプラチナビジネスアメリカンエクスプレスカードですね。こちらね、年会費はビジネスカードに関しては初年度年会費無料キャンペーンやっておりまして、個人カードの方は年会費初年度から2万2000円がかかります。でこのカードもですね、プライオリティパスね無制限で利用することができて、同伴者ね2万2000円で利用することができるんですけども、このカードのいいところはですね、 JAL マイルの還元率が基本でね 1.125% 取れるっていう風になるんですよね。でこちらね、セゾンマイルクラブっていうのね別途加入しなきゃいけないんですけども、ビジネスカードはね年間5500円だったかな、有料っていう風になるんですよね。個人の方はこのねセゾンマイルクラブね、かからずこの 1.125% ね取れるっていう風になりますんで、年間2万2000円でねプライオリティパス無制限で取れて、またね同伴者もね2200円で利用することができて、 JAL マイルのメインカードにもなるっていう風になりますんで、プラチナカードなんでね、コンシェルジュや招待日より手荷物宅配などもね利用することができるっていう風になりますんで、こちらはね結構おすすめのカードっていう風になります。でビジネスカードはね初年度年会費無料キャンペーンやっておりますので、こちら概要欄に載せておきますけれども、まあ1年間ね使い放題で利用されたいという方はこちらねかなりおすすめです。で次ですね、エポスプラチナカード、このエポスプラチナカードに関してはですね、エポスカードのですねゴールドカードを使っているとインビテーションが届いて、インビテーションで入会すると年会費は2万円、そうじゃないと3万円がねかかるっていった形になります。ですのでもしねこのカード欲しい方はエポスゴールドカードをですね100万円ぐらいでねインビ来るっていう話ですので、まあ利用していただければ、プラチナカードのねインビテーションが来て、それだと2万円で入会することができるっていう風になりまして、このカードはですね無制限でプライオリティパスが利用することができます。で同伴者料金29ドルということで結構高めなんですけども、このカードのいいところはですね、このプラチナカードになると年間100万円使うと2万円のボーナスポイントがねもらえるんですよね。100万使えば2万ポイントで、これでポイントでね年会費を支払えば実質無料でね維持することができるって言った形になるんですよね。
ですので、プライオリティパスをですね、実質のね、負担をね、減らして運用されたいっていう方は、このエポスプラチナカードね、非常にお勧めっていただきになります。ちょっとこのカードはね、後でもね、ちょっと出てくるわけなんですけども、このカードいいですよね。ちょっと私もね、検討させていただいております。で、ANA マイルにね、0.6% 還元、JAL マイル 0.5% 還元っていう風になりますんで、ANA マイル、JAL マイル両方貯めたいっていうか、まあ、ポイントをね、ANA マイルにも JAL マイルにも交換したいっていう方はですね、このね、エポスカードね、結構おすすめっていった形になります。で、次にですね、MUFG プラチナカード。こちらね、22,000円の年会費が初年度からかかります。ですけども、ポイントサイトにですね、年会費同等の案件がね、今出ておりまして、それがこちらですね、三菱 UFJ プラチナアメリカンエクスプレスカードということで、ポイントインカムね、経由していただいて、こちら発行していただくだけで、23,000円分のね、ポイントがもらえるっていう風になりますんで、初年度22,000円かかるわけなんですけども、初年度に関しては実質無料でね、利用することができるっていった形になります。で、このカードはですね、家族が多い方で、プライオリティパスもね、皆さんで利用されたいっていう方は、もうこのカード一択っていった形になります。というのも、本会員はね、無制限で利用することができて、家族カードも1枚無料なんですよね。で、この家族カード1枚無料にも無制限のプライオリティパスがついて、またね、3人目のご家族の方に関しても3300円で家族カードが発行することができます。で、その3300円のですね、家族カードに関してもプライオリティパス無制限で付帯してくるっていう風になりますんで、まあ22,000円で年会費かかるわけなんですけども、まあ3人であれば25,000円で全員プライオリティパス無制限で使えて、まあ4人だったらプラス6,600円でみたいな感じで、家族カードにもですね、プライオリティパス無制限でね、利用することができるっていう風になりますんで、プライオリティパスを家族みんなでね、利用されたいっていう方は、もう MUFG プラチナカードね、まあ一番おすすめできるのではないのかな、なんていうふうに思います。こちらのカードね、国際ブランドアメックスなんですけども、発行しているのはね、アメックスではございませんので、レストラン特典ね、利用することができるっていうふうになりますんで、もう家族多い方はね、まあこちらで利用していただくのはね、非常におすすめっていった形になります。私はね、まだ子供小さいので、まあ必要ないですけども、今後ね、大きくなったら多分このカードはね、プライオリティパスカードになるのではないのかななんていうふうに思います。で、同伴車料金はね、1名3300円かかるっていうふうになっておりまして、このカードの残念なところはね、ポイント還元率がね、非常に良くないっていうふうになりますんで、ちょっとね、残念ポイントではあるんですけども、プライオリティパスカードとしては本当にね、最優秀って言っていいほどね、いいカードっていうふうになります。それでは次にですね、こちら視聴者の方にね、教えていただいたんですけども、JCB ゴールドをずっと使っていると、JCB ゴールドプレミアっていうね、招待制のカードがね、発行することができます。こちら年会費1万1000円で、サービス年会費っていうのはね、5500円かかるんですよね。ですけども、こちら前年ね、100万円利用していただくと、このサービス年会費っていうのはね、無料で利用することができるわけなんですけども、このカードもね、招待制にはなりますけども、招待で入ると1万1000円で年間100万使っていただければね、サービス年会費かかりませんので、1万1000円で無制限でね、プライオリティパス利用することができるっていった形になります。このカードもね、おすすめっていう風になりまして、この JCB ゴールドのね、元のね、JCB ゴールドは初年度年会費無料っていう風になりますんで、1年間で200万円使っていただければ、こちらね、招待もらえるっていう風に公式サイトに記載がありましたので、初年度ね、年会費無料で利用することができますんで、1年間でね、200万円決済できれば、こちらね、発行することがね、できるっていう風になりますんで、年会費ね、1万1000円で利用されたいっていう方は、こちらもね、悪くないのではないのかな、なんていう風に思います。200万円まで使えないっていう方は、2年連続で100万円でもね、こちら招待もらえるっていう風になるみたいですので、こちらもね、結構おすすめです。プライオリティパスのね、家族カードに関しては、利用することができなくて、同伴車料金は1名2200円っていった形になります。で、次にね、UC プラチナカードですね。年会費1万6500円。年会費初年度無料キャンペーンがね、今やっておりますので、こちらはね、ポイントサイトで同等の金額のポイントで発行して、年会費有料を食らうか、概要欄のね、公式サイトから、入会していただくと、年会費初年度無料キャンペーンやっておりますので、まあ、こちらね、どちらでもいいんですけども、年会費ね、初年度は相殺してね、発行することができます。で、今こちら私ね、持ってるんですけども、年間6回までプライオリティパスね、利用することができます。で、家族カードがですね、1枚3300円、発行手数料か、年会費がね、
かかるわけなんですけれども、この年間6回までっていうのはですね、家族カードの方も利用することができるっていう風になりますんで、ですので初年度年会費無料キャンペーン中に関してはですね、こちらね、年間6回まで利用することはね、ご夫婦でできるかななんていう風に思いますので、多分ね、初年度年会費無料キャンペーンなんで、ちょっと家族カード1枚3300円かかるんですけども、本会員かかんないのに家族会員かかるってちょっとないと思いますんで、ちょっとこちらね、発行する方はですね、この初年度年会費無料キャンペーン中にね、家族カードの年会費かかるのかちょっと確認していただきたいんですけども、まあ、ご夫婦でね、プライオリティパスで、ね、年間6回まで利用することができるっていうのはね、まあ、結構いいのではないのかななんていうふうに思いますので、初年度ね、できるだけ安く、またね、ご夫婦で利用されたいっていう方は、まあ、こちらね、結構いいのではないのかななんていうふうに思います。で、プライオリティパスね、同伴者料金に関しては、こちらね、UC プラチナカードでは案内しておりませんということで、まあ、ラウンジごとにですね、同伴者は利用することができるんですけども、その都度料金払ってくださいということで、値段はね、特にカード会社側では案内してないっていうふうになりますんで、多分35ドルとかね、多分かかってくると思いますんで、この点はね、覚えておいてください。またね、この指輪型決済端末、エビリングね、こちらも、初年度年会費無料キャンペーンで、まあ、送料だけでこちらもらえるっていう風になりますんで、もしね欲しいよっていう方はこのキャンペーンでね、このエブリング無料でねもらえるっていう風になりますんでね、これもぜひゲットしていただければなと思います。で、次ですね、住信 SBI プラチナデビットカードね、こちら年会費1万1000円で、12月1日からこちらね、今までラウンジキーだったのがプライオリティパスに変更になるんですよね。ちょっとね、残念ながらこのカードはですね、最近変わったばっかりで、詳細ね、12月1日ということで、同伴者料金とかね、特に記載がないので、まぁ、ちょっとここはね、なんとも言い難いところなんですけども、年間3回までね、利用することができるっていった形になります。まぁ、このカードはですね、まぁ、プライオリティパス年間3回まで使えますけども、このカード何がいいかって、モバイル端末保証はね、めちゃめちゃ強いっていう風になりますんで、年間10万円までだったかな。はい、できるっていう風になりますんで、このカード私もね、持ってるんですけども、年間1万1000でね、結構高額なね、モバイル端末、スマホだけではなくね、PC とかもね、対象で利用することができるっていう風になりますんで、このカードね、まあ、お守り程度にね、持っておくのも結構おすすめっていった形になります。それではですね、こちらね、エポスカードのアパホテルの提携カードなんですけども、こちらね、知る人ぞ知るクレジットカードっていう風にね、なっているみたいで、年会費はですね、エポスのプラチナカードと、まあ、同じっていう風になっておりまして、またね、エポスのプラチナカードの特典も利用することができますし、アパホテルのですね、特典も利用することができるね、クレジットカードっていう風になってるんですよね。こちら一般の人はですね、申し込むことはできなくて、入会申し込み条件ということで、アパホテルからね、インビをもらわないと、これね、申し込むことができないんですけども、非常にね、知る人ぞ知るクレジットカードっていう風になってるんですよね。で、こちらね、入会特典なんですけども、こちらのページの方がね、ちょっと分かりやすいですね。まず申し込み対象が、ステータスがエグゼクティブ以上で、アパステイヤーズクラブカードプラチナへの申し込みが可能となりますということで、まあ、インビがないとね、こちらは、申し込むことはね、できないっていった形になります。で、年会費が2万円ですね。で、ポイント還元率がアパポイント 3% 還元で、エポスポイント 1.5% 還元っていう風になります。こちらのエポスポイント 1.5% っていうのは、これはね、アパで利用した時のね、特典だと思いますね。基本はね、0.5% 還元で変わらないと思いますんでね。で、入会特典が、タグがもらえたり、ステータス保証はね、アパホテル会員制度エグゼクティブステータス保証はね、もらえるっていった形になります。で、それ以外にもですね、ボールペンとかね、手帳とかはもらえまして、このね、ここら辺がね、このアパ、エポスプラチナカードのね、非常にお勧めされている特典で、朝食無料券が4枚もらえて、またね、アパホテル&リゾートの客室アップグレードが4枚もらえて、またね、アパホテルリゾートの、1泊2日ペア宿泊券が1枚、またね、アパリゾートの、素泊まりペア宿泊券が1枚ということで、まあ、両方ともね、平日しか利用することができないわけなんですけども、特典すごくないですか？朝食無料券にアップグレード券に、宿泊券2枚、またね、アパホテル東京ベイ幅変わりの、プール利用券ですね。こちらパスポートなんで何回も使えるんですかね。まあ、こういったのがね、もらえるっていう風になりますんで、これめちゃくちゃ強くないですか。
はい。まあ、これがね、アパエポスプラチナのね、特典っていう風になってるんですよね。すごいですよね。しかもこれが年次特典なんで、毎年もらえるっていう風になるんですよね。もちろんね、エポスカードのプラチナカードなんでね、プライオリティパスもね、付帯しております。で、またね、優待特典ということで、ポイント3倍とかですね、レイトチェックアウト。こちらね、本来11時のところは12時まで、利用することができて、まあ、それ以外でもですね、結構いろんなところでね、優待が、利用することができるっていった形になります。で、ここからね、エポスプラチナカードの特典ということで、ポイントももちろん無制限ですし、選べるポイントアップショップね、利用することができて、年間ボーナスポイントね、最大10万ポイントっていう風になりますんで、まあ、このエポスのね、年間ボーナスポイントって、年間ボーナスポイントがね、一気に引き上げになりまして、100万円で2万ポイントですね。で、200万円だったら3万、300万円だったら4万ポイントみたいな感じで、どんどんね、ポイント数がもらえるっていう風になるわけなんですけども、100万円でね、2万ポイントがもらえるっていう風になりますんで、これで年会費ね、先ほどから言ってる通りね、相殺することができるっていう風になりますんで、エポスプラチナカードを持っていれば、100万円使えばですね、毎年ね、2万ポイントもらえるっていう風になりますんで、年会費相殺していただければですね、実質無料でね、プライオリティパスがね、プレステージ会員で本会員ずっと使えるっていう風になりますんで、これが非常に強いですよね。で、またですね、お誕生日ポイント2倍とかね、ファミリーボーナスポイント6000ポイントとか、プライオリティパスも使えますし、またね、海外旅行保険等々も使えるっていう風になりますんで、本当にね、エポスカードプラチナの特典に、このアパのね、特典がついているクレジットカードっていう風になるんですよね。これね、非常に面白いですよね。こちらね、利用されている方ね、私の視聴者の方でもね、いらっしゃるみたいですので、これね、ちょっと狙いたいなっていう風に思ってるんですけども、まあこちらね、先ほどから言った通りね、インビテーションをもらわなきゃいけないっていう風になりまして、で、どのぐらいでインビテーションがもらえるのかっていう話なんですけども、年間20泊、すると、このね、アパホテルからね、インビがもらえるということで、こちらね、20泊が必要っていう風になりますんで、まあどのぐらいのね、料金がかかるのかっていう話なんですけども、東京都内だとですね、やはりね、アパホテルでも1泊1万円以上ね、してしまうっていう風になるんですよね。ですので、まあ20泊だったら20万ですよね。これがね、ちょっと離れたところですね。まあ北海道とかね、行っていただくと結構ね、お値段結構下がったりして、確か5000円とかもね、あったりね、私の家の近所もね、そんなにね、繁華街じゃないんで、1泊5000円ぐらいでね、出てきたわけなんですけども、まあこういうところまで行くとですね、5300円とかね、まあ利用することができるんですけども、やはりね、東京都内だとですね、神奈川県でも結構高かったんですよね、さっき調べたら。これ横浜ですけどね、1泊9000円とかね。はい、結構しますよね。ですので、まあ、どちらかというとですね、まあ修行して貯めるか、まあもしくはね、仕事等々でね、宿泊、まあ出張等々でね、利用できる方はね、非常にいいのかななんていうふうに思うんですけども、アパホテル修行ね、するか、もしくは出張等々で利用できる方はね、まあいいのかなっていうところですよね。で、視聴者の方に教えていただきまして、アパホテルマンスリープランということで、1ヶ月ね、30泊、長期年泊が、アパホテルでね、利用することができて、こちらがですね、30泊11万7千円から、1泊あたり3900円ということで、まあ、こういった利用方法もありますと、まあ、これでね、修行するっていうのも、まあ、いいんじゃないのかな、なんていうふうに思いますかね。で、これね、東京都内だとですね、どうだったかな、麻布かなんかがあったのかな、はい。西麻布とかね、あるんですけども、あと横浜ですね。まあ、ここら辺がね、利用することができますんで、まあ、もしね、東京都内で利用さ、修行したいっていう方は、まあ、これが一番いいですかね。まあ、30泊できるっていう風になりますんで、まあ、一撃ね、修行完了できるかな、なんていう風に思うんですけども、まあ、こういったね、プランもございますね。で、ちょっとね、気になる部分は、私はですね、アパホテルっていうのはですね、海外にもあるんですよね。で、アパホテルウッドブリッジっていうね、ホテルもありまして、これちょっとね、最初見た時ね、ニューヨークにあるっていうのをね、聞いてたんですよね。で、ちょっと調べて、お、いいじゃんと思ってね、調べたんですけども、まあ、これがね、マンハッタン島なんですけども、めちゃくちゃ遠いんですよね、アパホテル。
これをニューヨークと言っていいのか分かんないんですけども、まあこれはまあニューヨークではないですかね。まあニュージャージー州なんでね。まあニューアーク空港よりね、さらに先になりますんで、まあなかなかニューヨークの滞在ではね、使えるような場所ではないんですけども、一応ね、海外にもこのアパホテルっていうのはね、あるっていう風になりますんで、まあ海外で使うっていうのも、まあちょっといいのかななんていう風に思ったんですよね。ですけども、まあ結構高かったりしますんでね。これが一人だったらちょっと値段下がるのかな。そんな下がらないですね。はい。まあ、こういった形になりますんで、このね、アパホテル修行してでもですね、この特典がね、結構いいので、ちょっとね、私も考えてはいるんですけども、やはりね、1泊5000円ぐらいね、しますんで、まあ、これをね、修行で考えると、まあ、大体10万円ぐらいかかるか、まあ、先ほどのね、マンスリープランで利用させていただくかっていうところなんですけども、まあ、興味のある方はですね、こういった修行もね、まあ、いいのではないのかな、なんていうふうに思います。私はねちょっと今考えてるんですけども、まあちょっとね、結構教えてくれた方もね、あの言ってたことなんですけども、県民がダサいですね、本当にね。こんなこと言ったら怒られちゃうかもしれないですけども、ちょっとねこれはね残念ポイントですよね。はい。ということで、まあ、ひとまずね、私はね、エポスカードのプラチナはね、狙っていきたいなとは思ってるんですけども、ちょっとアパにするか、普通のエポプラにするかね、ちょっと今考えているところでございます。はい。ということで、ちょっとね、こちらに画面切り替えさせていただきますけども、で、平井さんはどうするんですかって結構ね、聞かれるんですよね。まあ、私はね、基本的にこのプライオリティパスっていうのは、年会費初年度無料で、継続ね、つないでいくか、まあ、もしくはね、ポイントサイトの案件で、まあ、年会費同等のね、カードで、まあ、繋いでいくか。まあ、これでね、私は結構ずっと利用させていただいているわけなんですけども、ひとまずですね、私の作戦としては、エポスのね、プラチナ仕様ね、まあ、こちらはやっていきたいなと思ってるんですけども、それまでね、どうやって利用していこうかっていうところで、まあ、私はね、2024年の、まあ、3月ぐらいにですね、今ね、セゾンプラチナビジネスのプライオリティパスね、持ってるんですけども、これが切れるんですよね。ですので、その先ね、プライオリティパスでない状態になってしまうので、まあ、次のカードとしては、今ね、ハピタスでね、案件が出ている、まあ、こちらですね、静岡セゾンプラチナアメリカンエクスプレスカードということで、こちらね、発行していただいた後に5000円利用するとですね、2万2000円もらえるっていう風になっておりまして、こちら静岡銀行のセゾンプラチナカードなんですけども、もちろんね、プライオリティパスで利用することができるっていう風になっておりますんで、ひとまずあと1年、次の1年はね、これで利用させていただこうかな、なんていう風に思っております。もちろんね、審査通るかどうかちょっとやってみないと分かんないんで、まあ、落ちたらね、また他のことを考えようかななんていうふうに思ってるんですけども、今のねセゾンプラチナがなくなるまではそれ使って、その後はこちら発行してね利用していきたいななんていうふうに思っております。このカードもですね、まあセゾンのね提携カードになるわけなんですけども、まあプライオリティパスねついているっていうふうになっておりまして、こちらのカードね、家族カードもね1枚無料で発行できて、またね家族カードの方もねプライオリティパス無制限で利用することができるっていう風になりますんで、こちらのカードもね初年度年会費無料で利用することがね、まあ、実質にはなりますけどね、できるっていう風になりますんで、こちらもねおすすめっていた形になります。ということで今回のはねこんな感じで、終わりたいなと思います。ぜひね参考にしていただけるととても嬉しいです。ということで今回のはねこんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方、いいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッター、インスタグラム、LINE 公式アカウントやっておりますんで、ぜひチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。